すいませんこんにちは。こんにちは。ではライブを始めます。はい、お願いします。お願いします。あ、こんにちはだって。うわ、すごい。さん、こんにちは。こんにちは。メッセージ、わー、お、どんどん続々と参加者が、福島の可愛い2人だって。イエーイ。そうで、あの大久保さんは今福テレのアナウンサーなんですけど、はい、私はですね、今年の3月までアナウンスに所属していたんですけど、この4月から福テレの広報担当の部署に異動になりまして、で、まあ、あのいろいろ番組の宣伝だったり、その他さまざまな仕事をしています。でインスタと、ツイッターの更新もやっています。はい、そう、ちょっとおまりさんです。はい。なので、あの結構前はテレポートプラスとかも出てたんですけど、数年は、まあ、育児休暇2回取ったのもあって、そんな出てなかったので、多分初めましてっていう、初めて見た人もいると思うんですけど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、大久保薫子さんに質問です。はい。一日の始めとか本番前とか、何か必ずやるルーティーンはありますか？おお、そうですね。なくない？まず、そうですね、朝起きたら必ずカーテンパッて開けて、なんか天気を確認するんですけど、今のって何？今のは何？今あの、そういう顔で確認してる。いつもそういう顔で、で確認して、晴れていたら今日は晴れだーってなったり、曇りの日は今日は曇りだーってなって、あの朝からテンションを上げています。あ、じゃあ天気を確認して、はい、天気を確認して、まあ太陽からパワーをいただいているという。なるほどなるほど、はい、それが毎日のルーティンではあります。で本番前はですね、うん、もう本当にとっても緊張するので、うん、あのすごく深い深呼吸をするようにしてます。大事かも。いや、大事ですか？深呼吸は大事。あのっていう感じの、あ、深呼吸をしています。そうね、あの、はい、深呼吸するとすごくこう心がリラックスするみたいで、うん、あの私も出産の時にとにかく深呼吸しろってすごく言われて、はい、周りとかあと助産師さんからも深呼吸するといいよって教えてもらって、それで無理やりリラックスさせてみたいなことがあったから、うん、深呼吸はすごくいいみたいですね。落ち着くので皆さんもぜひやってください。大久保さん、はい、大久保かおる子でちゅって言ってください。言うわけないでちゅよね。そうでちゅね。これでいいですか？はい、言いました。こんにちは。こんにちは。お元気そうで何よりです。あ、私のことかな。ありがとうございます。お二人に質問です。はい。福島に住んでみてどうですか？便利なところ、不便なところなど、行ってよかったところ、うん、どうですか？便利なところ、不便なところ、いやもう本当に、ね、私たちすごくあのおまりさんと共通点がありまして、実はそうそうそう、あの 出身地が東京で同じなんですよね、うん、であの東京から福島に来たんですけれども、うんうん、もう福島ってなんでこんなに人が温かいんですか、うんうんうん、本当に帰あの福島駅に着いた時の安心感、うんうんうん、なんかホッとする感じがすごくします。結構東京って、まあ東京って一概には言えないですけど、マンションとか集合住宅だったりすると、うん、隣に誰が住んでいるかもわからない、隣の人の顔も名前も知らないっていうことが割となくもないので、うん、福島ってこう地域の人はもちろんだけど、知り合いに対して血がつながってる家族以外の人にも、うん、本当家族みたいに接してくれたり、はい、なんかこれ持ってきなとか言ってそう桃くれたりとか、タクシー運転さんもすごい話しかけてくださったり、うん、お店行ってもあのいろいろ話しかけて気にかけてくださって、うんうんうん、本当に他人なのに家族みたいな、うんうんうん、こういう温かいところが大好きで、あのそういった生活に幸せを感じております。あとあのさっきの共通点の話の続きだけど、はい、うちにはあの、まあ、私子育て中でちっちゃい子がいるんですけど、大久保さんも6歳か、妹ちゃんは、はい、妹です、娘じゃないです。家族に小さい子供がいるっていうのが共通点で、はい、であの福島は本当に子供がのびのび遊べるところがたくさんあって、あの私もよくいろんなところに連れてってるんですけど、妹ちゃん福島に来た時よくいろいろ遊びに行ってるよね。そうです、あの公園に一緒に行ったり、うん、あのフルーツ狩りに行ったり、本当に子供が、ね、なんて言うんでしょうか、自然の中で思いっきり楽しめる環境が多いなと思っていて、うん、本当に素敵な場所だなと
そういったところでは便利って言いますか、うんうん、あの車で移動できるのがいいよね。ドアトゥードアでもうその公園とかにもうすぐ行けるし、はい、子育てはかなりしやすいなって感じていて、うん、そうですね、うん、電車にこうベビーカーで乗るのとかもすごく大変だし、東京、はい、だと、はい、それは福島の好きなところかなって、好きなところです、思います。はい、はい、TikTok から、はい、ブラッキーさん、ぜひ早口言葉お願いします。お、ま、魔術師魔術中って言ってください。魔術師魔術中、あ、言えた、魔術師魔術中魔術中で高度なリクエストありがとうございます。練習しておきます。あ、ロングヘアが可愛いカオルコさんですが、ショートだった時はありますか？ショートヘアにチャレンジしたいと思いますか？だって実はショートにしたことがありません。ありません、ありません。どんな感じなんでしょう、ちょっと今エアーでやってみますか、いかがですか？え、可愛い、え、似合う似合う似合う、似合いますか？全然お世辞じゃなく普通に超可愛いですよね、これ。嬉しい。いつか、いつか挑戦してみようと思います。え、でもしない理由は別にないです。ロングが好きだから、はい、なんかいろんなアレンジするのが好きなので、うん、確かに確かに、はい、ロングにしてのままなんですけれども、 TikTok のセミさんから、はい、めっちゃ可愛い、だってセミさんありがとうございます。セミさんにもう一回、もう最後皆さん今年3人の素敵な新人アナが入社されました、はい、お二人から見てそれぞれどんな印象を持ちましたか？じゃあこれ答えて終わりにしましょうか。はい、マリさんは、え、私からなんだろう、あのこの前サタフクで、3人が中継デビューしたんですよね。でその時の様子を見て、まあ、これはあのもうそういう世代だからかもしれないけど、うん、とても楽しそうで、うん、もうカメラに慣れてる、うん、スマホがとかこういうインスタとかが当たり前にあるあの時代だからかなって斉藤さんと言ってたんですけど、うん、今斉藤さんが言ったことなんかまるで私が思ったことみたいに言っちゃいましたけど、うんうん、なんでこんなに堂々としてるんだろうって思って、で斉藤さんと話してて、あ、そういう世代だからかみたいになったんですけど、物怖じしなくてみんな明るくて、うん、こうなんて言うんだろう、なんて言ったらいいんですかね、すごく生き生きとしてていいなって思いました。私もすごくそう思います、うん、あの1年ちょうど1年前同じ時期にデビューをして、私振り返ってたんですよ、うん、自分どうだったかなって、もう比べてはいけない、いやてか私ももっと緊張してたなって思って、本当に緊張しててガチガチで、これがみたいな、そうなんです、そうなんです、なっちゃう、あんな自然な自然体で私できてなかったかなと思って、うん、本当になんかすごいなって思いました。個性、でも言っても今の 新入社員のこと一切しか変わらないわけだから、はい、同世代じゃない、そちら、そうだからもう3人の個性なのかもしれないですね、うん、一応先輩になったんですけれども、うんうん、あのまだまだなところが至らないところがたくさんあるので、あの頑張ります、負けないように頑張ります、うん、本当に刺激もらってますね、うん、わ、息からも、息、長崎の息からもメッセージいただきました、嬉しい、長崎からもありがとうございます。うわー、すごいな、久しぶりに動くおまりさんを見られてよかった、動いてます、動いてますなんか子育て無理せずとか書いてくれてありがとうございます。本当にまあ、頑張りすぎず頑張りましょうね、これから暑い時期がまだまだ続きますし、はい、今日はでも30度だって最高気温、なんか週末すごく暑かったですよね、36度くらいになったけど、うん、昨日は急に涼しくなったりと、ね、気温差も大きいので気をつけてください。福島市29度、ね、夏を乗り切りましょう。はい、じゃあまたこのライブはいつやるかわからないですけど、またやるかもしれないし、やらないかもしれないので、まあ決まったらまたお伝えします。はい、じゃあこれでおしまいです。ありがとうございました。練習してないのにこれ揃うの、すごい、すごい、いや、あなただからでもさすがです。ありがとうございました。ありがとうございます。どうやって切るんですか？多分ね。